私たちはアミンチュを応援しています。無料カフェでお住まい探し、40種類以上の飲み物とタッチパネルで物件チェック。大津でお住まい探すならピアライフへ。琵琶湖の美しい襟にロボが恋をした。しかし近年大量発生した水草が仕掛けに絡まり襟を壊してしまっていた。ロボが目を奪われた美しい襟を修復するため、アミンチュプロジェクトと漁師さんが立ち上がる。果たしてエリはまたお魚を取ることができるのか、そしてロボの恋は実るのか、というかそれは恋なのか。アミンチュエリ再生プロジェクト。琵琶湖のエリを何とかしたいと今日も思い悩むロボ。泳いでエリさんのそばに行くこともできず、ウォーターボールも失敗。僕には近づくこともできない。どうすればエリさんを元通りの美しいエリに戻してあげることができるんだろう。ロボが見つけたのは尾上漁港。漁港に行けば襟に近づける方法があるかもしれない。ロボは走った。ロボの熱意に打たれ、漁師さんが船を出してくれた。初めてエリに会える喜びに心躍るロボ。とうとうエリさんのところへ行けるかな。ドキドキ。エリさんのためなら荒波も何のその。ロボを乗せた船がいよいよエリのもとに到着。夢に見た初対面。あ、エリさんが見えてきた。あー、とうとうエリさんの近くに来れた。感激。申し遅れました。改めまして、僕ロボです。エリの様子を心配そうに眺めるロボ。しかしエリの痛み具合は予想以上にひどい。エリさんは今どんな状態ですか？見ればわかるように、今に
だいぶ壊れてるよ。漁師さん、僕はこのエリさんを元通りの美しい姿に戻すお手伝いがしたいんです。大変やぞ。頑張ります。よし、分かった、一緒にやろう。やったー、エリさん、綺麗に直すから待っててね。エリとの時間を惜しみながら港に戻るロボ。エリさん、またすぐ来るからね。漁師さんの協力を得てロボはエリの再生に一歩近づいた。緊急告知、エリ再生ボランティア募集。条件は18歳以上で救命胴衣を持参できる人。参加期間は1人1日から3日。詳しくはアミンチュプロジェクトのブログで告知します。ダンシングプリン、今回は牧野町メタセコイア並木で踊ったプリン。テレビの前のみんなも僕と一緒に踊ってね。それでは早速レッツプリン。踊れた？いつかイベント会場で一緒に踊ろうね。またね。幼い日の帰り道はいつも父の背中。この番組はピアライフボーンフリーの提供でお送りしました。